ちゃまくんちチャンネル、バーチャマでございます。ウィニングレブン日本初のプロゲーマーちゃまくん、リーク情報を出していきます。バルセロナ、メッシ強い、アントワーヌ・グリーズマン微妙いね。グリーズマンってなんで微妙いの？この能力見たら結構強そうなんだけどね。でグリーズマン他のやつ比較してみようか、今までのグリーズマンと。グリーズ、グリーズ、グリーズマンこれですか？比較しますよと。総合値は90。なんかね、見ないのよグリーズマンを。そう、あ、全然違うじゃん。全体1上がりでドリブル4上がり、瞬発が 2下がり。ただね、グリーズマンはやっぱ逆足が蹴れないっていうのが結構ネックだと言われてますよ。でもこんだけ能力が高くなったら強いかもしんない。ちょっとこれは使ってみる価値ありという感じですね。さあ、マルティン・ブライス・ワイト、総合値92、デコイランで177センチ、逆足33、プレー可能エリアはこんな感じで、必要経験値は68058です。ちょっと微妙か、ちょっと微妙か。スピード94、瞬発91あって、フィジカルコンタクトが89なんで、まあ、目逃げ級のおじさんで、決定力88、オフェンスセンス85、低いな。ボールコントロール89、ドリブル88。まあ悪くなさそうだけど、スキルがちょっと寂しいね。ドロップシュートとワンタッチシュートしか今までのコーチに教えてもらえなかった。かわいそうな子ですね。そのブライス・ワイトの次が、クレモン・ラングレですね。総合値95、186センチ、ジャンプ96、フィジカルコンタクト93、ディフェンスセンス96、ボールダッシュ95、アグレッシブス92、ヘッダー、インターセプト、マンマックで、左サイドバックできればな。必要経験値は126000です。まあ、左利きなんでね、左サイドバックできれば有能だったんですけど、センターバックしかできないっていうので、ちょっと身長がボンバーかなと。さあ、フレンキー・デヨング、プレーメーカー、レベルまで97です。プレイ可能エリアはこんな感じで、必要経験値が154762でレベルマになります。オフェンスセンスは84、低い。ボールコントロール96、ドリブル92、ボールキープ96、グランダーパス96、フライパス95、スピード88、瞬発89、フィジカルコンタクト80、ボディバランス87、スタミナ92で、ワンタッチパス、アウトスピンキック、ジェック足当て、足裏コントロール、スルーパス、バックスピンロブ、逆足33。なんかこの人は強いらしいよ。俺はあんま使ったことないけど、どうなんだろう。なんかフレンキー・デヨングだけはいけるみたいな話を聞くけど、でもそんなに使ってる人もいないんだよな。さあ、ウスマン・デンベレです。この足は、この人は両足蹴れちゃう快速のウィンガー、総合値96、逆足44ですね。で、ワイドに左右どっちもできて、センターフォワードができます。まあこのゲームで言えばセンターフォワード一択ですかね。レベマまでの経験値は129000ということで、まあなんかこうレベルが上がる割にはなんかリーズナブルな気はします。オフェンスセンス89、ボールコントロール93、ドリブル98、申し分ない。ボールキープ93、グランダーパス85、フライパス83、決定力低いね、83、スピード99、瞬発99、キック力88、ボディバランス92。ちょっと微妙か。で、ワンタッチパスとかもないし、ミドルシュート、ピンポイントクロス、ラボーナ、シザーズ、ちょっと微妙ですか。なんか物足りない。ちょっとまだスピードだけおじさんにしか見えませんね。決定力を磨いてほしい。セルジーニョですと、いいんじゃないですか。175センチ、両サイドバックと右サイドハーフ、レベマまでの経験値は207988、スピード99、瞬発99、スタミナ97、フィジカルコンタクトが75で、ボディバランス87、ディフェンスセンス79、ボールダッシュ84、アグレッシブネス88で、スキルが優秀で、ダブルダッチ、エラシコ、コントロールカーブ、ルーレット、ワンタッチパス、ピンポイントクロスまで持ってます。ライジングシュートは決定力72でキャインですね。まあなんか良さげではあるけど、最強クラスではないという感じの選手でした。センターバック188、ロナルド・アラウホ、年齢は21歳ですね。で、アンカーまでできます。レベルまでの経験値は117004、レベルまで42まで上がるんですけど、リーズナブルな気持ちがありますね。スピード89、瞬発82、ジャンプ97、フィジカルコンタクト94、ボディバランス76、ディフェンスセンス87、ボールダッシュ90、アグレッシブス92。つやつやつや、そうでもないな。いや、全然強強じゃないか。まあまあですね。ただディフェンス系の能力がやっぱ87でしょ、90、92でしょ。90後半いってたらこの身長でもキャインっていう感じでしたね。はい、ということでどうでしょう。ちょっとリーク、あのいいガチャばっか来てるからちょっとクラブセレクションが微妙に感じますが、当たりはどうしても欲しいという選手は僕はいないですね。
バルセロナが好きな人はいい感じ、グッグッグッという感じかもしれません。ということでぜひ弾いてみてください。皆さんは欲しい選手いましたか？他にもリーク動画など上げてますんでぜひ見てください。さようなら。ああ、ウイーレ大好き、ウイーレ大好き。